そうそう。ゆっくりね。やっとゆっくりできるんじゃない。昨日なんかもう25時に出てたんこれですか。どうも。おお、素敵。ね、クラシックで素敵。バイバイ、パスワードがあります。ありがとうございました。お世話になります。すごい、なんかちょっとね、嬉しい、これは。お部屋に入りますと、わー、このね、シンプルでおしゃれな、こうね、クラシックな素敵ですね、このロイヤルブルー。ロイヤルブルーよりはもうちょっとダークかな。ですね。そして外は山下公園が見えていて、外に氷川丸があります。あー、これは下の道も見えて、さっき雨が降ってたんですけど雨に合わずに来れました。いいね、ちょっと感動的、感動感動。これ何、これ、テレビ、おー、このような形でしまわれておりました。そして机もあります。いいね、ちょっとバスルームの方行ってみましょう。バスルーム、バスルームはねこんな感じでございますが、ちゃんとシャワーだけの部屋もあります。使いやすそうな感じですね。5分で着くのかな、ここから火星は。クラシックですね。そこの玄関とか行ったらまず最初。綺麗、かっこいい。そう、あそこではお茶とか飲めないの？いいの？あの上だよ、上、上でお茶とかできないのかね。もうすぐほら、あそこだもん。サイドパンがすぐです。中華街の方がもうすぐだから。うん。で、これで見ると、ここ、右行くと、ホフボラを。ホフボラがこっちですね。私学生時代によく行ってたお店。あの、見て、モニターが見えてきれい。キラキラしてるのは、あれはね、キラキラし始めてた。すごいね、確かに。これ
これロケーションがいいね、やっぱいいね。ホテルポルタのあのビジネスホテルのあの狭い部屋より安い。ここから中華街になります。横浜中華街の門です。今日はやっぱりあの夏休みだし観光客多いですね。普通の人も来るしね、近所の人もね。8度ぐらいになりましたね。さっき雨降ったから夕立が少し涼しいんじゃないかなって感じ。火星路見えてます。ここに行きます。このね、獅子舞の時に出てくるね、これ好きなの、この子。さあ、神戸のあの中華街ってすごい人気でみんな並んでましたね。火星路行きましょう。さっきのとこお土産で行きました。新刊です。今新刊しかやっていないので新刊の方が行かないですね。美味しそうなこのフカフェ。すいません、どうも。すいません。ああ、いい匂い、いい匂い、いい匂い。あらら、あらら、あらでもなんか私たちの、うん、あれ何でしょう、これは。だから別に書類差しか取らなくてもいいじゃん。写真はどうの。これです、これです、可愛いです。三種盛りにするか、あのクラゲオンギーのにするか、どうしよう、買っててブレックアンドルートはちょっと入れないでやるんです。もあるんですよ。そうですよね、アメリカで途中でね、ホットドッグ、そうそうそう、まさにホットドッグ出たけど、あ、大丈夫、ね、撮ってますよ。大丈夫、ちゃんと撮ってる。はいはい、映えるよ。はいはいはい、映えてます。はいはい、はい、すいません。おいしい、これ。おいしい。アーサー取ってないんじゃない。うん、ジュースはもう大丈夫です。はい、すごい。はい、じゃあクラゲのマンジェ取ってないと。これ美味しそう。ハカウ、ハカウ昔さ、お友達、大学の同級生がね、テッキーっていうところに連れてってくれて、来る前にファングルウッド行かないって言われて、うん、でスティーブ・ガッドと仲いいかなっていうことで、うん、行くんですよ。で、美味しい。まだ見つけないで食べさせる、日本でもね、でも違う、私のパンはね、あのリーンブレッドって言って、あ、そんな人ないの、油とかバターとか入らないで、首都圏つけて、なんかもうヒーロー的な感じですか。あの、行きます。はい、はい、走り、はい、はい、オッケー。本当にね、こんな時間にこう止まったからこそできる技ですよね。いつもだったらもう電車がないからって帰ってんだ。だけど、お土産の近くって言ったよね。キヨキのシューマイもある。でもなんか火星論のシューマイが美味しいって言ったから、すごいそれ食べたいな。美味しかった、火星路。なんでこんな素敵なニューブランドに戻ってきます。いいね、これ。そうそう、ボストンのパブリックライブラリーみたいな。ございます。今朝5時です。太陽が今日も昇ってきました。ちょうどこの木で氷川丸が隠れているんですけれども、
山下公園です。戸棚を開けましたら、中になんと根巻きが入っていました。気がつかなかった。このオリジナルのブランドのようですね。この景色も見納めです。楽しかったです。ありがとうございました。また来ます。綺麗ですね。すごい綺麗、素敵なティールームですね。着物着て出したらね、モデルさんがね。うわー、なんかすごいおしゃれだね。ここのあの、このやつのエンテルかな、中庭ちょっと見てみましょう。ベブルスのアイマック、あ、若さスピートに止まったんだよね。こうなってここね、このお店、あ、このお部屋見ました、見ました。すごい、おさらぎ二郎記念館もあるんだね。お素敵だな。すごい、ここは開いてんじゃん、開いてる、うん、ここがロビーですね。2階のロビー、ホールのロビー。やっぱ綺麗だな。結婚式だ、その時はここで、うん、これは綺麗だな、これは。発明されたオリジナル、いいね。これも、うん、ナポリタンもここからいいな。これあとこれイタリア食べたいな。プリエラもレトロ喫茶メニュー、レトロ喫茶これがここだ、うん、11時から。あ、やっといてね、食べちゃう。これ食べちゃう、せっかくだから。あ、氷川が見える、すごいな、すごいね。ありがとうございます。それでは発表させていただきます。シェイクドドリアのスープステーキですね。こちら食後のアイスコーヒーをいたします。オープンのステーキのライスですね。サラダセットで食後のアイスコーヒーをいたします。こちらにですね、ニーホテルグランドのマークが書いてあります。椅子はすごい、これは普通のサラダです。いただきます。オリーブオイルとか、
ールーム。いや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 、すごいすごい。すごいな。これあの僕あ確かインターネットで見ましたな、レインボールームって。だからその当時のなんかパーティーやってる。ね。はいはい、はい、の結婚式の。あ、そうだ。わあ、そうなんだ。あなたの、あなたの憧れのユーミン。すごいな。気がつかないとお顔がある。いや本当に名前がついてる。クイーン、クイーン、ジャックっていう名前がついてて95歳だそうです。いやドリアも食べれないの。これが元祖シーフードドリア。元祖シーフードドリア、ここで出来上がったっていうのはすごいね。クリアを食べる。家で作るしかね、出られないから竹が入ってる。絶品だね。おー、やっぱり、うん、美味しい。めちゃくちゃ美味しい。ああ、本当だ。めちゃくちゃ美味しい。大正解だったね。新山荘じゃなかったの。新山荘もよかった。あ、ここいいね。はい、ホテルニューグランド。結構素晴らしく、お部屋も雰囲気がね、なんかアートの部屋に泊まってるみたいな感じだったね。古き良きみたいなね。ニューグランドが見えます。なんか今までさ、飲みに行ったりしたことあるけど、泊まったことなかったから新鮮だった。今日もお天気です。8月7日暑いです。新しい横浜のスカイライン、そうね、あそこ港未来でしょ。あそこにカハラリゾートもできてるんだよね、この途中にね。すごいね、重要文化財。そこにさ、ちっちゃいと可愛い子がいるんだけど。ああ、本当だ。気がつかなかった、今まで。知ってた？知らなかった。ねえ、私たちがあそこから見てたじゃない。そうそう、4階の部屋からここにちょうど綺麗隠れてたんです。さあ、ロコちゃんのサインです。ここ景色が綺麗ですね。
綺麗でしょ、ここほら。よろしくお願いします。それではまたね。 See you next time.